する。くしゃみも全部ミュートする。排泄音なんで。言い方実際くしゃみ聞くと好きだな、私推しの。くしゃみは万病に効くよな。わかる。この人も生きてるんだっていうなんか生命を感じられていい。すごい。すごいなんか絶妙に気持ち悪い音がし共感を得られると思って出した話題に急にはしご外された。わかる。カナも推しのくしゃみの時浴びたーってコメントしてる。希少すぎる。コメントしてんのマジで希少すぎる。おお前が優勝だよ。